い、じゃあ録画の方開始いたしました。 A バンダイトルソンエリア、席座っちゃって大丈夫です。うん、そこまで、ガチガチにやっておりませんので、はい、A バンダイ 1P 側がリオンカイ、ウィン・ラブリザル、2P 側トルソン・オミリア、タカスレイヤーチームとなっております。でですね、木曜日はですね、ランダムチーム戦、人情次第によって、2オン2か3オン3か変わります。その世界に足を踏み入れた賢者がいた、そのものは身震いを抑え、こう語った。今日はね、人数16人ということで、この地に人の悪意が増えてはならない。賢者は、はい、戦法決まりました。それ決まりましたらスタートボタンを押して始めちゃって結構です。遠ざけた Guilty Gear、はい、勝ち抜き戦ということで、先鋒戦勝ちましたらそのまま2立てできます。頑張ってくださいので、一応2連勝制限、はい、行きましょう。本日5月の8日、固定じゃなくてランダム2オン2。木曜日はですね、アークレボ、形式が発表されましたら、そのアークレボの形式に、合わせて大会形式と変更する予定とはなっておりますが、それまではね、しばらく、ランダムチーム戦で、いきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。あ、はい、最近この GG プレイヤーというメディアは誰なのかと非常に、ね、噂になっておりました。このメディアの、ね、実はトルソ君だったということで、今回はソフォーではなく、メディアを使用しています。非常に高い勝率を誇っておりますので、ね、金曜先生も絶賛しておりますが、こちら内容決まって体力リードは4回。さあ、この押しバンデム機関をね、いろいろな場面で使用しているのが見受けられます。トルソミリア、この S バン機関してる間にね、相手が何やってるのか確認して、その後の行動を決めるっていう意味ではね、非常に後出しじゃんけんができるじゃないのかなみたいな。ここは他の部分にあんまりコンボゲージを使ってるのが見えないんで、そうやってさつまいでゲージ入っていくのが強みなのかなと感じですね。針金でシークレットガーデン安全に拾います。さっき打ち投げ、もう一度シークレットガーデン。さあ、タイガーも石浜選手しております。そしてこの S3H 黄色打ってから黄色はできないんですけども、ある程度ね、先出ししておけばとりあえず地上戦かけるという強いですね。というわけで、今回は飛び道具の機関を持っているキャラは大体立ち回りかなり安定した変わり方、もしくは確認とかできるんじゃないですかね。何を刺さって画面押し、ダッシュ投げ、前転から何も発生せず、そのままダッシュ投げを通していきました。さあ、最終ラウンド。さあ、右側はちょっとヒット数非常に多いコンボが多いので、ゲージがね、バーストゲージ溜まってしまうっていうのが難点らしいんですが、ちょっと触ることはできないので、かなり苦しい立ち回りになっています。画面左端に見切れてるかな、見切れてるかな。さあ、エリアルコンボを決めて画面端、ライドで吹っ飛ばして、今回飛び道具を消すことができます。貫通超強い、ジェットアングル、大きめに強いボールがバーストが溜まっている。キーパスは空振って針投げて画面端、マイケルヒットから1、2、3、ヘルファイヤー結構減って2敗してるから、体力残るかな、これ残りそうにないか。ダウンオイチまで行けば死ぬかもしれませんね。これダウンオイチ行くまでもなく勝ったな、トロソメリア。女と思って短絡的に紳士を気取る前に何でもいい、固定、勝ち抜きっす。ね、アーケードでもスパーリングでもどっちもいい。スパーリングの方がいいかも、2分しかないから。アーケード選んじゃうとコンティニューをね、間違えて押しちゃう場合が多いんでね。
左端見切れてるかな、こっちだと見切れてないんだけど。スパーリングバウン vs ビリア、じゃあスタートボタンを押してミンさんは乱入する形になりますね。ああ、いやいや、固定入って乱入、乱入、相手が乱入するから大丈夫大丈夫。びっくりした。あれはスパーリング12分のまんまにしてた。ああ、うぜえな、押しすぎだろ。あ、本当だ、ちょっと配信の方ちょっと見切れてますね、ちょっと直します。でもゲームの方は多分大丈夫だと思いますんで、気にせずにやってください。これで多分あの配信の方は直ったと思われます。ご確認ください。ではランダム2オンそうです。こっちの方は別のソフト、配信ソフトで、配信しているので多分大丈夫と思われます。さあ、ラムレザル対、ミリア。ラムレザル側は、通常攻撃 P と K 負担しましたゲージは全く増えないんですけども、あの剣ですね、この回転、この2本を使った行動においてはかなりゲージが増加するシステムみたいになってるんですけども、剣は使いやすい技、こう非常に長く強い技が多いんで、早く触ってゲージを貯めてセットプレーで2本で、そのセットプレー上ちょっとね、ゲージ上昇量は少し変わるんで下がってしまうらしいんですけども、それでも問題ないですね。で、円安がすごい強いんですけども、円安はしゃがみくらい、もしくはカウントヒットでないとダウロが繋がらないという。まあ、リエスタイクからすげえコンボ入って、これ食らっちゃうとマジでやばい。日和も見えてきます。下段が刺さってテントアングルもガードしたが投げている、ガードじゃねえ、すかしたか。ランディング、ここはバーストに入ったがそのままジャンプ D まで決めて、勝ったのは、トルソーミリア2盾です。はーい、あ、大丈夫大丈夫、2連勝設定にしてあります。イエス。はい、続きまして投げファースト渋海チーム、投げさんと渋さんいます。